自分の夢を毎日見られる、そんな魔法のような仕組みをご存知でしょうか。ビジョンボードとは、自分の目標や叶えたい願いを視覚化して、それを実現に近づけるためのツールです。今回は、従来の紙のビジョンボードをさらに進化させた、スマートフォンを活用したデジタルビジョンボードについてお伝えします。デジタルビジョンボードの最大の特徴は、いつでもどこでも手軽に見られることにあります。通勤電車の中や、仕事の合間、寝る前のひとときなど、隙間時間を有効活用できます。また、画像の追加や変更も簡単で、目標の進化に合わせて柔軟に更新できます。作り方はとても簡単です。まずは自分の目標に関連する画像を集めましょう。次に、スマートフォンの壁紙アプリやコラージュアプリを使って、それらの画像を1枚にまとめます。完成したビジョンボードは、ロック画面や待ち受け画面に設定します。ビジョンボードを見る際は、その目標がすでに実現したかのように、ワクワクした気持ちで眺めることが大切です。単に見るだけでなく、その目標に向かって具体的なアクションを起こすことで、引き寄せの力はさらに高まります。